皆さんこんにちは。美味しい引き出しのA子です。今日は黒ごまカンパーニュを作ります。外はカリッと、中はもっちりふんわりの黒ごまたっぷりのカンパーニュです。夜に生地を仕込めば朝は1時間で焼きたてが食べられます。この動画を見れば誰でもパックリクープのかっこいいカンパーニュが焼けちゃいますので、最後まで楽しんでみてください。では生地作りスタートです。材料です。純強力粉、蜂蜜、塩、ドライイースト、水、そして本日の主役、黒ごまです。材料や分量などの詳細は概要欄をご参照ください。まず粉類を合わせます。純強力粉に塩を入れて空気を含ませるようによく混ぜ合わせておきます。ここで混ぜ合わせておいた方が均一にムラなく混ざるので、最初に粉類を合わせています。次にイースト水を作ります。生地を作るボウルに蜂蜜を 6g、 水 160g。 仕込み水の温度は季節によって変わります。今日は冷水を使いました。イースト 1g を加えてよく混ぜます。そこに先ほど合わせた粉類、これを半分くらい入れます。大体の量で大丈夫です。混ぜます。よく混ぜて、このように滑らかになったらこれで OK です。蓋をしてこのまま室温に20分置いておきます。ちなみにただいまの室温は28度です。はい、20分経ちました。では残りの粉を全部加えます。最初はぐるぐる、その後切るようによく混ぜます。全体に水分が回ったらハムスター混ぜ1分間、容器を立てて上から手で押さえてヘラの根元を持って向こう側から手前へ、向こう側から手前へ、ハムスターのおもちゃのように回転させながら混ぜます。この辺にこすりつけるようにするとあっという間に混ざります。今日は純強力粉のリスドールを使いましたが、強力粉と薄力粉でも代用できますので、概要欄をチェックしてみてください。1分ほど混ぜると生地の状態はこんな感じです。結構柔らかくてベタついていると思いますが、これで OK です。それでここにごまを加えます。ちょっと生地を広げて黒ごまを一度に全部加えます。で、混ぜ方はどんな混ぜ方でもいいんですけど、私はこうやってね、いつも伸ばしてビローンって伸ばしたり切るようにしたりして混ぜています。こうするとね、割と簡単に混ざりますよ。ごまの塊がないようにこんな感じで混ざったらこれで OK です。ボウルの周りをきれいにします。ヘラについた生地もきれいに落とします。そしたら下から上へ返すように生地の表面を整えます。だいたい20回ぐらい返します。こんな感じで OK です。蓋をしてまた20分室温に置いておきます。寒いなと感じるときは30度から35度ぐらいの暖かいところに置いておきます。はい、20分経ちました。では1回目のパンチを行います。オイルをちょろっと垂らします。生地の表面と容器になじませます。ひっくり返してポンポンして10回ほど折りたたみます。伸ばして切れそうになるくらいまで伸ばして折りたたむ。向きを変えて伸ばして切れそうになるくらいまで伸ばして折りたたむ。これを繰り返します。10回ほど伸ばして折りたたんだら生地の表面を張らせるように整えます。蓋をしてまた20分室温に置いておきます。はい、20分経ちました。では
2回目のパンチを行います。先ほどと同じようにひっくり返してポンポンして何回か折りたたみます。今回の生地は割と伸びやすいので10回ぐらい折りたためたら10回ぐらい、伸びなくなったら5、6回で OK です。今日は8回ぐらい伸ばしました。では生地の表面を張らせるように整えます。蓋をしてまた20分室温に置いておきます。20分経ちました。では3回目のパンチを行います。パンチはこれで最後です。ひっくり返してポンポンして今度は5、6回折りたたみます。ふっくらして弾力も出ています。3回目のパンチは伸びにくいと思うので5、6回で大丈夫です。生地の表面を張らせるように整えたら表面を平らにならします。蓋をして一次発酵は冷蔵庫の野菜室でオーバーナイトさせます。乾燥しないように私はいつもビニール袋に入れています。冷蔵庫の野菜室は上段や手前の方は温度が高めなので下段の奥の方がおすすめです。オーバーナイトの目安は10時間から18時間ぐらいです。ではおやすみなさい。おはようございます。一次発酵を終えた生地です。冷蔵庫の野菜室に入れてから13時間ほど経ちました。蓋までいっぱいいっぱいに発酵しています。では台の上に移します。生地と容器の間に粉を振ってカードを1周差し込むと簡単に取り出すことができます。でなんとなく四角にします。なんとなくで大丈夫。2分割にします。今日は重さを測らないでこのまま成形します。で長方形に整えます。はい、なんとなく四角になれば大丈夫。で手にねちょっと粉をつけながらやりますよ。まずここを張らせるような感じでグッと押し出すみたいにしてまず一巻き、そしたら両脇を引っ張ってちょっと閉じる。でまたここを張らせるようにして巻きます。でまた引っ張って押さえる。張らせながら巻いていきます。巻き終わりはつまんで閉じます。で端っこもつまんで閉じます。ここね開いているとクープがきれいに開かないのでしっかりと閉じます。反対側もはいしっかりと閉じてこれで OK。 最終発酵はオーブンの発酵機能を使います。いつもより少し高め40度で20分ほどで一旦取り出します。霧吹きでたっぷりと表面を湿らせたら乾いた布巾をかぶせて行ってきます。20分経ちました。予熱を始めるんですけれども、予熱の間このオーブンの上に置いておきたいと思います。このまま生地を置くと生地が熱くなりすぎるので、私はこういう網みたいなものを置いています。このねケーキクーラーとかをここに乗せられる人はいいんだけど、この高さが足りないのでこれではなくて
この低いやつを使っています。こういうのね、ここに置きます。で、一旦取り出して、生地を移したいと思います。こういう段ボールに移します。オーブンシートの下に差し込んで、こうやって生地を移しますね。で、乾燥しないようにまた乾いた布巾をかぶせておきます。で、予熱をするときは天板を2枚重ねます。まず1枚こう入れますね。もう1枚は逆さまにして入れます。天板を2枚一緒に予熱をして、焼くときにこの下の段に熱湯を入れて蒸気を充満させたいと思います。天板が2枚ないっていう方は、この下のところにこういうスキレットとかね、こういうのを使うといいと思います。はい、今日は加熱水蒸気の機能を使って250度で20分間予熱をしたいと思います。はい、その間このオーブンの上に生地を乗せて発酵させたいと思います。はい、予熱が完了する少し前に仕上げをします。粉を振ります。クープを入れます。私はいつものクープ専用のカッターナイフを使います。斜め45度ぐらいに傾けて、表面を削ぐようなイメージでスッと1本入れます。結構クープは深めに入れます。ここにほんの少しオイルを垂らします。私は太白ごま油を使っていますが、オリーブオイルとかでも OK です。では230度で17分を目安に焼いていきます。オーブンが私を呼んでいます。はい、ではまずオーブンの中に霧吹きでたっぷりと蒸気を入れます。そしてすぐに生地を移します。扉閉めます。で、下の段に蒸気入れます。蒸気じゃない、熱湯を入れます。大忙し。はい、10分経ったところで、下の天板を抜きたいと思います。下火が弱くなってそこに色がつきにくいので下の天板を外します。危ない、気をつけてくださいね。そして上下も入れ替える。焼き上がりました。230度で18分焼きました。外はカリッと中はもちっと黒ごまたっぷりのカンパーニュはいかがでしたか？私は軽くトーストしてクリームチーズを塗って食べるのがお気に入りです。今回もバタバタしましたが、最後までご視聴いただきありがとうございます。もしこの動画が少しでも良かったと思ってくれた方は、高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。